大阪大学基礎工学部電子物理科学科物性物理科学コースの関山です。この固体光電子分光セクションでは、私の主な研究分野である実験手法といえる固体光電子分光について講義形式で説明していきますが、この動画では光電子分光について簡単に紹介します。皆様よろしくお願いいたします。そもそも光電子分光では紫外線や X 線など可視光よりも随分波長の短い光を固体に照射した時に生じる外部光電効果といわれる現象を利用します。この現象は19世紀後半にヘルツによって発見されました。これについてはすでに白鍵電気を使って可視化した実演動画を公開していますので、そちらもご覧ください。この光電効果という現象そのもの、物理学奇跡の年といわれる1905年にアインシュタインによって光量子仮説、つまり光を光子という粒子の集まりと捉える新たな概念によって説明されました。以下簡単に紹介しますが、まず固体は原子から構成され、原子は原子核とその周辺を束縛されながらも動き回る電子から構成されます。ここで波長の揃った単色光を照射します。アインシュタインの説明とは、光は決まったエネルギーを持つ粒子の集まりとして考えることができるということです。1個の光子のエネルギーは光の波長に反比例、言い換えると振動数 ν に比例し、その比例係数はプランク定数 h ですので hν というエネルギーになります。波長の揃った単色光を入射すれば、出てきた光電子の運動エネルギー ek を計測することで、エネルギー保存則から固体中における電子の元のエネルギー E0 がわかります。そして運動エネルギー EK の光電子が何個あるかと計測することで、固体中電子のエネルギー分布がわかるという仕掛けになっています。ここで実際の光電子分光装置の写真をお見せします。写真の中で示すように、ここでは X 線光源である X 線管で資料に X 線を照射し、出てきた光電子を分析機で受ける形になります。この先の分析機は今ここで示したような大きな装置になり、光電子はこの分析機の中を通ることでエネルギー分析されます。 X 線光源としては対別して2種類に分けられますが、実験室光源については、ここに代表的な光源の光子エネルギーまたは波長を記載しております。いわゆる可視光の波長範囲が390ナノメートルから770ナノメートルであることを考えると、それよりもほぼ1桁から3桁ほど短い波長の光を必要とすることがわかるかと思います。先ほど2種類に分けられると言いましたが、実験室光源以外の強力な光源としてシンクロトロン放射光があります。この場合、シンクロトロン放射光施設にこの装置を設置して、出てくる放射光を冷気光源として光電子分光を行います。関山健チャンネルの他の動画でも紹介しているように、シンクロトロン放射は波長可変かつしばしば光源の変更も可変ですので、様々な条件で光電子分光測定が可能で、それにより関山および関山研究室が先端的な研究成果を上げてきたということがあります。ここで実際の光電子スペクトルの実例を紹介します。これは単体金の幅広い結合エネルギー領域の光電子スペクトルになります。ここで複数のピークが離散的に見られます。ここにありますね。これは原子核に強く束縛され、文字通り束縛された原子核の周りのみで運動している内核電子のエネルギーが特定されていることを示します。実際の実験ではここまで幅広く取るだけではなく、例えばここで実際の論文に使われているように、研究目的に沿って特定の内核順位のスペクトルを詳細に測定します。またその物質の機能を主に決めているのは、原子核からの束縛が比較的弱い荷電子、電動電子ですが、その領域のスペクトルを別に測定したものがこちらになります。この論文では、冷気孔の変更特性、遷移植性を用いて電子状態について新たな知見を得たのですが、
それはまた別の動画で紹介できればと思います。結局、この高電子分光により、固体中の電子状態を微視的かつ直接的に研究し、可視化することが可能になります。よって、高電子分光は電子物性研究における強力な実験研究手法と言えるわけです。いかがでしたでしょうか？高電子分光やシンクロトロン放射については、このチャンネルでさらに詳しい講義動画も多数公開していますので、興味のある方はいろいろと動画を見て学んでいただければと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。